はい、久しぶり公園に行こうと思ったら黒猫があそこにいてるんですよね。ここに見えるかな、ちょうどこの真ん中におるんやけどね。あいつかな、神田の。あまりね、あれしたら向こう道路やからね、道路向こうに走っとるから、ね、車がビヨって動くでしょ、ね、あまりね、追いかけたら危ないからね。まあ、こっちからちょっと追いかけ、こっちに行くようにしようか。あれ、前に入ってた子かな。ね、あそこに多いんやけどね。どっか行ったかな。あ、おるおる、あそこ、あれ、あ、こっち行った、こっち行ったあかんかな、そこに置いて、あれ、どこ行った、あれ、どこ行ったよ、とか言いましたね。まあ向こうに行ったと思うんやけどね、うん、まあ、こんな感じです、はい、あ、おあそこにおんね。あそこに行きました、逃げてますわ、あそこに、あ、なるほど、あれ、こっちは道路あるからね、結構車通り激しいから向こうにやっとかんとね。よいしょ、ね、こっちに逃げさしとったら大丈夫でしょう。あ、あんなとこ行ったね、あっち、あっちの方に、あそこに行ってます。あれ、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 まあ、こんな感じでちょっとね、もう追いかけたらやばいかな。この辺に逃げたんちゃう。まあ、この辺にいてると思いますわ。はい。これ懐けへんもんね。逃げていくよね、俺やったら。おっちゃん行って呼んでよ、いっぺん。呼んでも来んよ。いや、来るよ、おっちゃんやったら。いやいや、ほな、俺は隠れとくやん。呼んでよ。はよ。え？ほんまや、まあほんまにできたらね、うん、地域活動、ご活動してくださいよ、うん、当選とほんま、うん、これとこまでいいけどな、あ、おるやん、おっちゃん、僕が呼ん、多分僕がいてへんかった、いや、もっと呼んでよ、いや、会場がこもってないで、多分、いやいや、来るよ。あ、来たやん、おっちゃん。むっちゃ懐いてるっすやん。まあ、カオズさんと。俺がおるからちゃう。そうや。おらんでもな、よー、あっちくるくる、こっちくるくるって逃げるぞ。むっちゃ懐いてるっすやん。小学生、上手に逃げるもんな。あー、俺には懐かんのに。はい。
もうちょっとやねんよね、これ。うちもだけど、あれですわ、あの、里親募集で、見つからんかった。ちょっと今、取られへんからね。何匹やった人に。え、いや、一匹も。まだ来んかな。一匹だけ知り合いが持ってくれそうやけど。うん、ねえ、メスやったらまた生まれるからね。もうそろそろだけど。あれは、あれ、慣れたもん。大きな猫、暴れよった猫。どこ？そこで暴れたって言ったのが暴れよった。なぜ？そこでな、あの、大きな猫、一匹入っとったって言って。あれは？あ、あれはもう持って帰ってる。慣れた。もう手術もした。いや、まだ慣れてない。慣れとなんかな。うん。けどもう一匹また捕まえたからね。うん、ここに茶色いやつおったでしょ、ああ最近けへんでしょ、うん、僕うちにおるから持ってた、うちにおる、ああそうなの、あれを慣れとったもんな、あれはうちにおる、うん、今会社の中に、うん、あれはだけどまだ入れられへんからね、うちいっぱいから、あれ慣れとったもんな、おらんけんと思って、そうでしょ、うん、いやだけど本場に僕が取ってるからこの話言えるけどね、これも、うん、行政とか動いたらいてないですよ、ほんまに。だからおっちゃん地域猫活動してくれんと、さっきのおっちゃんと、うん、かわいそうやで、ほんまに、ね、え、な懐いてそうやねんけどね、俺、おいおい、わかんない、犬を食わないんやね、これねえ、うん、パンチかけるな、犬の目に見えながら、あー、うん、当たる目が見えない、うん、まあ、こいつもね、だいぶ慣れてきてんけど、まあ、さっきのおっちゃんがね一番よう餌やってるの僕知ってるけど、あの人がやってくれたら一番いいね、もう餌をね、まあ、ほんま地域猫をしたがって今日みたいに三重の方で殺されてるけどね、あんな一緒やけどね、ほんま嫌いな人おるからね、はい、まあさっきね、捕まえたい、前から捕まれんかった一匹の猫ね、結局おっちゃんには懐いてんやけどね、うん、まあまあ餌やってくれてるから元気はしてんやけどね、うん、まあほんまに手術なりね、手術をしてくれたらね、ちゃんと入れ物に入れてね、餌もやって、今そんなのも話しとったんやけどね、マンソンの話とかも、うん、ね、おばちゃん、無視せんでもええやん。無視せんでもええやん、さっき撮ったのに。え？ちょ、ここ撮りきれ。猫やろ？猫。写真撮ってはんやろ？そうそうそう。前の人？え？撮ってきた人？そうそうそう。今日暇やからね。出したもんね。え？インターネットで言ってはったでしょ？猫で出しとる。猫撮ってるけど、もう今いっぱいやから。何撮る？ 30 分。え？建設会社してない？いや、会社してないよ。うん、そう、暇やから来てる、仕事終わったら、終わったから、うん、そう、この猫ちょっと種類違うじゃん、毛がバーってなって、いやだからこれもね、うん、あの夏こういう猫はな、え、なんか湿気に弱いの、なんかそんなで、そう、毛長いやつはあかんらしいですよ、あ、そうな、だから病気になるからね、うん、だからこの前僕何やったな、病院行った時に懐中でしまう、虫、うん、それをなんか体の中入って猫かくでしょ、痒い、うん、ほんでもう血だらけになって、うん、えらい茶色おらんねん今日、え、おる、おるでしょ、僕あれ、あれは捕まえてないから、あ、そう、うん、5匹ぐらいおるでしょ、茶色どんなやつ、茶色こんな、あ、おるちゃう、おる、今4匹黒いのばっかりおったけど、うん、あれもうほんま捕まえんなあかんねんけど、なかなか僕とこは今無理やから、うん、ただ誰か殺したりしてへんかな思って、好きやなあ、うちらよかわ、いや、またもうその、ここでもやっぱりあのこの前僕土地よく買う言うとでしょ、うん、これ堺市の方に電話したらやっぱり、うん、そのここの公園の名前言うたら、うん、やっぱり猫でクレームえらい来てる言うから、ああそう、うん、だからまだこんな畑の人は怒ってるやろ、ほんで、あ、そう、通る人はかわいそうで餌やるやろ、そう、それがやっぱりね、その地域猫活動なりしてくれたらええんけど、うんうんうん、まあそれでも一緒やけどね、今日、うん、三重で殺されたりしとったけどね、うんうんうん、だけどもうこれ増えてきたら多分行政動いたら殺処分ですよ、ああそうやな、まあ、かわいそうでしょ、う、結局餌やってかわいそうや言うけど、そうそう、かわいそうや言うて、なまた子猫できて帰ってこたえねえ、かわいそうやったらいいって言ったんだけどな、なかなかな、それを僕やってたら今度持って帰れないわれって、ああ、うん、そうやな、いや、そうやったら地域猫活動してよってなって、うん、それ今言うとってん、ああそう、うん、そう、そ
好きでないとできる私か、よかわ。かわいいけどね。かわいいね。いや、ほんまやったらほんま耳カットして、去勢手術さえしてくれたら、うん、死でただでできるからね。ああ、そうなん、うん、それをしてたら、ここでやったら増えへんからね。ああ、増えへんわね。うん、うん。だから、それやったらええんすよ。うん、そやな、うん。最低でもその活動してくれたらね。そう、うん、まあね。そうそうそう。うん、できるそうそう私なんか、うん、ちょっとここにいとんね。あら、うん、あ、おった。これやね、毛の長いやつ。これがね、病気になる言ってたやつやね。毛長いからね、なんか言うとったね。まあ何もなさそうやけどね。異常なんないとは思うけど。あら、あ、サビちゃんのところ、ウサギみたいに跳ねてて行き寄ったね、今。ね、今ウサギみたいにピョンピョンピョンって。茶色の猫がいてないよってだね。これ今ここに。隠れとる。はい、この猫ね、毛の長いやつ。まあほんまにね、悪循環というか、かわいそうだから、なんかもうわからん気持ち、わからんこともないけどね。まあ、ね、それをすることによってね、また、まあ、こんな感じです。まあ久しぶりね、病院にね、来たけど。まあ、なんもないとは思うけど、なんか減ってるだろうってね、4匹しか見なかったような気がするから。ね、まあ、ちょっと今日は寒いですね。1匹こっち逃げてきよったね。あの、サビちゃんの多分、兄弟っすよ、ね。この辺、こっちに、まだ、ウサギのように逃げていきよったけど。どこ行きよったの？あ、おばあちゃん、久しぶり。まだ、なんか撮ったんか、今日。いや、撮ってない。撮ってんのは、ビデオ撮ってんの。いや、だけど、何のビデオ？猫の？そうそうそう。猫どこおる？いや、ここに逃げよったから。おるか？おった。今日は撮れへんの？いや、今日は撮れへんと。今日は撮られへん。まだ。いや、いっぱいやもん。嬉しいんじゃん、おっちゃん。猫もういっぱいな。いや、もう出したら取るで。だけど、当選とまた、これ、言うてるように、殺処分されるよっていう話。今、この前、土地の間で、堺市に電話したら、やっぱりここ言うとった。なんで クレーム来てる。仕事してくれたらええやんな、堺市。いや、だから、おばちゃんなんかしてくれたよ。してくれねえ。私らがお金ないわ。じゃあ、お金は おばちゃん出さんねん。ただ、餌をやるのをな、死にな、いついつやります言うて、容器に入れてくれたよ。容器に入れて、朝昼晩ってきっちりそれをしてくれたらな、うん、堺市で去勢手術がタダでできんの。だから言うてんねやん、それをやってって。私、朝昼晩なんか来られへんやろ、こんなの。そう。ほな、去勢手術したら野良猫の命は3年やねん。やっぱり、ここらの猫って餌やらんかったら、みんな僕どこ、あの病院連れてた会長、無視、マンソンでカエル食ってるから。いや、俺よ、ここ。あ、カエル食べてんの。そう、カエル食ってるから、この虫で結局死ぬねん。触ってたらよう言うたん、会長触ったあかんわな、うん、ものすごい病気に得するから。そうだから3年しか持てんね、結局。うちがだね、これ15年。いや、それは家で凍てるから。家で凍て、どこ駐車してんの。うん、それやから持つね。だからここらの猫は3年しか持てん。食わん日があるやん、食べらん日が、あの猫なんか、うん、野良猫やったら餌やったらその時は食べる、うん。ない時カエル食べてん。カエル食べ、それで虫ができてきてる。全部僕ら注射打ってそれ出すんよ。ほら1万円ぐらい考えて。あんたお金持ちやねん、どっかで。ないよ、がこれやん。これでなんとかしろで、そのお菓子こうて。それお金になる、うん。僕ちょっと物売ったりしてて、それを女性手術台にある。これを取ってこういう実態をちゃんと。そうそう、見た人のあれによって。ちょっとね。いつも向こう行きは児童さんのとこに。そういう会話もやっぱり必要やからね。朝昼晩なんか枝やれこらねえわな、毎日な。いや、交代でやってくれて。やる人は決まってるやん。そう、それをね、よ、じゃあ、それで容器に入れなあかんねん。結局、こんなとこに入れたかって。おばちゃん、ほな、
ご飯食うとき茶碗で食えへん、食うやろ、床で食えへんやろ、それと一緒やん。バイキンおるから栄養持ってやってるけど、でも悪いことやってるから、やるんやって。猫好きやん言うんやったら徹底的に死んだの。ほんまに好きじゃないと思う俺は。それじゃん、それやったらほんまに好きやったら、そう、ほんまに好きやったらこれかわいそうやかわいそうや言うけど殺処分されんやで。かわいらしいてやん。そうやったらやるんやったら責任持って、責任持ってやらなあかん。お茶碗さんに言ってるけど、ありがとう、ええことを教えてもそれやってよ。